There are hundreds of choices that go into making a shoe. And at Keen, we think each one is a chance to do things a little better. For 17 years, we've been family-owned and values-led, responsibly crafting our footwear to have the least possible impact on the planet. In that time, we've learned a lot about how our choices can have a positive impact. Sometimes those choices are small, like using recycled aluminum eyelets, or webbing made from recycled plastic bottles. We're harvesting the waste from one shoe to make something new. And sometimes those choices are big, like investing in the people we work with, partnering with family-owned suppliers, and even building our own factory in León, Mexico. Behind every Keen shoe are dozens of these responsible choices. And behind every choice is a person working to make things a little better. This isn't the easiest way to make a shoe, but we think it's the right way. It's all part of how Keen footwear is consciously created for a better planet. さあ、キーンストリーム Volume 3始まりました。私、あの MC のジョージ・ウィリアムズです。そして、僕の隣にはキーンのミサ・渡辺さんがいます。よろしくお願いします。あの、オンラインの店長なんですよね。はい。で、ミサさん、最近どんな日々を送ってますか？はい、今は、ステイホームで、オンラインチーム全員が、うん、あのリモートワークで今、頑張ってます。そして、リモートワークはどう感じてますか？そうですね、ステイホームになる以前よりも特にチャット電話会議を活用して密なコミュニケーションを心がける日々です、うん、はい、で多分ね、はい、見ている皆さんもいや俺たちも使っている、俺たちもテレワーク、俺たちもねそういう SNS、うん、まあ、そういうコミュニケーションを取っているね、いろいろやってると思いますけど、皆さんからね書き込みもねもちろんお待ちしています。でさっきその映像流れてて、はい、でその映像でやっぱキーンってそういう環境への意識すごく高い会社じゃないですか、はい、そうです ね、で今日私たちが今履いているゼラポート2020年の新モデルであるゼラポート2の紹介をします、うん、はい、はい、でこれどういう靴ですか？はい、こちらの商品はまず、エコな、どんなところがエコかというと、うん、フットベッドに、防臭機能として、匂いを防ぐ機能として、環境に配慮したマテリアルを使用してます。じゃあそういう、暑い夏でも汗かいても、はい。なんか、まあ。そのマテリアルのおかげで、快適に過ごすことができます。あ、いいですね。で、またその、この素材のおかげで、製品を、製造する過程で、出る有害物質を、大幅に削減してすごく環境に優しいアイテムになってます、うん、で環境に優しいってこの色も鮮やかですね。はい、こちらがユニセックスでメンズでもウィメンズでもご用意があるタイダイカラーになります、うん、でいろんな色があるんですね、うん、そうですね、ジョージさんが履いてくださっているのが、はい、オールブラックタイプ、こちらは結構オールマイティーに、これいいよね、服装合わせてもすごく可愛いですね。でこれすごい履き心地いいですよ。でこれ靴下でもいいんですよね？もちろんです。快適に過ごせます汗とかが気になる方は特にソックス合わせて、ね、今日なんか暑いですけど、うん、冷える日なんかはこのスタイルがおすすめです。で、はい、これ調整もできるんですよね、はい、サイズって足の甲とかかとにアジャストがついていて、はい、特にかかとにはマジックテープで例えばねビリビリがベルクロがついてますので、そちらでこれで、うん、きつくやるとやっぱ足が当然のことね、その前の方に進むんですよね。はい、ゆっくり緩くすると、うん、なんかジャストですかね、ジャストだったりちょっと大きめとかね、うん、できるからいいですよ、うん、例えばサイズで迷われてる方はソックス合わせる方ハーフサイズぐらいアップして購入されるのもありだと思います。はい、はい、まあいい、ね、いいものですよ。で、まあ、ストラップタイプっていうのも、はい、今までにありそうでなかった金のデザインで、フットベッド、キーンならではのフットベッドもありつつ、ストラップタイプで普段履きにすごくカジュアルにも女性の方もこう手を出しやすいデザインになってます。でこれって、まあ、も当然暑くなると、はい、それはありがたいんじゃないですか。そうですね、暑い時の靴でもあると思いますけど、うん、はい、でもこれって例えばじゃあ川沿いとかビーチは当然だけど、はい、でも結構頑丈だから、うん、街中でも行けますよね。そうですね、うん、アウトソールもかなり街履きに適したオールマイティなんですけど、シティ履きにも合わせたちょっと軽量化されたアウトソールになってます。 OK、 はい、じゃあもっと詳しくはねオンラインで、はい、オンラインで皆さん
チェックしてみてください。OK。じゃあ、今日はですね、2本のライブ予定しております。じゃあ、まず一発目のライブ行きましょうか。準備はできてるそうですね。一発目のライブは、Majestic Circus!ステイホームお疲れ様、マジェスティックサーカスです。
morning, molten sky is pink and blue. The white rainbow and that I went with you. Cloud is hanging, it's making stealing lies so long ago. Smoke is your mind, it's working and there's nothing to be sure. Spread the end of sea from the land so far below. Ride them in the moonshine to the sky. You made me fall. The track in the cattle of the mountain. Sunshine will sweep you away. Is softly song that will bring happy sleep. Stealing lies so long ago. Smoke with my mind, it's waking and there's nothing to be sure. Spread the end of sea from the land so far below. Ride them in the moonshine to the sky. You've been before. The track to the cattle, the mountain. Such a will sweep you away. Is a song that we can have it
With a cold sunshine, am I true? What pray on the heart answer, which be my boy? Come to the music with the hope in me, as in where you walk, it held me down. That's all the broken. Perhaps they better live answer. I don't know. Don't really care. Let there be song to feed the ripple in still water, where the no bubble toss, no wind to blow, which I am. If you cup be empty, if you cup is full, maybe again, let me know. There is a fountain that was not made by the hand no man. There is a road, no simple highway between the dark and the dark all night. And if you go, no one may follow that path before you step alone. Ripple in still water, is it no bubble toss, no way to you through the choice. To leave my spiral,
daddy, you fool, you fool, all alone, you should stay. They would to guide you. If I knew the way, I would take you home. Da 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 da。どうもありがとうございました。マジェスティックサーカスでした。皆様ご自愛ください。ありがとう。さあ、キーンストリーム Vol.3 をお届けしてます。そして、ここからですね、キーンジャパンの武田 NJ 直司とお届けします。1週間ぶり。本当だ。そう、そう、元気でした？いや、もうおかげさまで。いや、で、さっき、マジックサーカスのライブ、よかったですね。いやね、彼らはやっぱり、まあ、プロですけどね、うまいよね。うまい、うまい、そうそうそう。いや、わかるわかる。ね、あの、単純に、そう。あの当たり前のことだけど、それプロの人はうまいっていう、そうなんですよ。でもやっぱ近くで見ていると聞いてると、やっぱ改めてあのうまい、うまいですよね。なんかもうなんか完璧というか、す、う、べ、ん、てのなんかね、あの、うん、3ピースで、そう、あごとに全くこう変な隙間もなければ、うん、いやーなんかもう安心して、うん、しちゃいますね。ね、NJ は結構ジャムバンドは。いや、ジャムバンド好きで、ね、もっとこうね、こうジャムバンドってこうガチャガチャした感じがあるじゃないですか、うん、もっとそうなのかなと思いきや、うん、アコースティックで、うん、やっぱ素晴らしいっすね。なんかね、やっぱライフスタイルっていうものを感じますね、うん、うん、うん、すごいすごい。そして、まあ先週もね、ちらっとお話ししましたけど、NJ、いいマスクしてますね。おー、ありがとう。You too! Yeah, me too, man. Look at these masks. そう、マスクができた。できましたよ。さっきビデオで見ていただいたんですけどね。はい、そうですね。で、改めてどういうマスクなんですか？まあ、この、今回ですね、世界中で、まあ、約30万枚作りまして、うん、で、日本もですね、2万枚以上、うん、これ今配布してるんですけど、これはあの、キーンのですね、靴を作るときに出てきた、うん、こう、まあ、いわゆる端切れですね。はい。を再利用して、あとはデザインはもう今回のためだけに起こしたこの、うん、はい、まあ、人体工学の 3D デザインを、うん、まあ、基本にしたですね、まあ、布のマスク、うん、で洗えるんですよ。とだからリサイクルできる、はい、2つ入ってるんで、うん、1つはつけていただいて、もう1つは洗って干していただいて、うん、まあ、毎日清潔に使っていただけるというマスク。そう、だからこれね、使い捨てのものではないっていうことね。そうなんですよね。で、これ、ワイヤーも入ってないっていうのが、そうなんですね、一つの大きなポイントですよね。はい。はい、ここはまあ、しっかりね、顎の形と、うん、ここの線をですね、頬の線をトレースするようになってますんで、まあ、しっかりとした装着感で、まあ、つけていただけるのかなと思って、うん、でもこれ、ね、初回バージョンなんで、これぜひ皆さん使っていただいてですね、はい、いろんなフィードバックを今集めてるとこなんですよね。じゃあ欲しいっていう方はどうすればいいんですか？あ、ね、欲しい方はですね、今日もツイッターでですね、ツイッターの、で詳細流しますんで、そこを見ていただけたら5名の方に、うん、このマスク、2枚入りですね。あ、こんな感じ。もうこんな感じですね。マスクが2枚入った、このパックを
プレゼントしますんで、ぜひツイッターキーンのですね、キーンのオフィシャルアカウント見ていただいて、応募してください。ぜひ。いろんな色もあるんですね。はい、あのね、これですから、靴の廃材で作ってあるので、リサイクル、アップサイクルなので、もう、あの、色は選べません。いいね。はい。ね、その本当にエコですよね。そう。はい、で、裏返しもできるんですよね。はい、これは、あの、できるやつもあれば、できないやつもあるんですけど。okay、それはね、はい、あの、開けて、お楽しみ。お楽しみにしてください。OK、じゃあ、マスクね、そういう、あの、ツイッター、フォローしてください。よろしくお願いします。詳細をそこに、あの、アップしていきますので。で、皆さん、まあ、見てる皆さん、このビッグイッシューって、多分見たことありますよね。街に、あの、出ると、ね、いろいろ、僕ね、ここ、目に入るんじゃないですか。ビッグイッシュ、すごいいい雑誌で。で、このキーンは、このビッグイッシューとの関係を大切にしてますよね。はい、そうですね。あの、もう、ビッグシーさんと何年ぐらいになるのかな、もう10年以上ですかね。うん、何らかの、あの、形でお付き合いさせていただいてまして、うん、まあ、あの、ホームレスの方の自立を支援、うん、あの、されてる団体さんなんですけど、うん、これグローバルな組織なんですね。うんうん、日本でも、あの、活動されていて、はい、まあ、販売員の方がこの雑誌を販売して、うん、でその、収益から、まあ、ご自身の生活を再建させるっていう ね、すごいですよね。そう、すごいと思いますよ。すごい。で、実は、そのビッグイッシューの、佐野ミックさんと、つなげたいと思うんですけど、よろしいですか？よろしいでしょうか？つなげてみましょうかって、ヘッドホンがありますので、佐野さん。はい。あ、どうも。よろしくお願いします。よろしくお願いします。NJ さん、佐野さんのバッグいかがですか？すごいですね。もう絶対ビッグイッシューだって分かります、ね、そう、分かる分かる、はいはい、もう佐野さんのね、愛情を感じる。あ、もう、そう、日の丸みたいな感じですよね。佐野さん、改めてビッグイッシューとはどういう雑誌ですか？はい、はい、はい、ありがとうございます。実はこのバッグ、さっき、金のスタッフの方にやり方を教えていただいて、初めてやってみました。じゃあ、原因はね、エンジェルにあるんじゃないですか。そうですね。はい、仕込んじゃったって。すいません。はい、ビッグイッシューの説明ですね。はい、ビッグイッシューなんですけれども、さっき出していただいたこういう雑誌をですね、街頭で販売して、まあ、ホームレスの方がすぐにできる、仕事を作ることで、その自分の力でもう一度自立されるのを応援していこうという事業になります。で、具体的にはさっきもご説明いただいた通り、あの雑誌をですね、こちら読者の方が読みたいと思うような雑誌を私たちが作って、でそれを、販売者さんに1冊220円提供します。で、450円で、街頭で売っていただくので、差額の230円がその方、一冊売るごとにその方の収入になるっていう仕組みです。で、実際、そういう、どういう反応があるんですか？販売をしててですか？そう、販売をしている皆さんの。あ、そうですね。やはり、ここに、ビッグイッシューに最初にいらっしゃるときっていうのは、まあ、皆さん、ホームレス状態でお金もなかったり、ずいぶん長いことご飯を食べてなかったりとかっていうことで、うん、すごく落ち込んだ状態いらっしゃるんですけど、一緒に販売を続けていく中で、まあ、すごく笑顔が出てきたり、背筋が伸びてきたり、服装が良くなっていったり、やっぱりどんどんこう、なんていうか、自信を取り戻していかれるっていうのが、目に見えるので、まあ、私たちもそれがやりがいになっているっていうところがあります。いや、まあ、佐野さんの話を聞いてると、そのやりがいっていうのはね、分かるんですよ。なんかその笑顔がまた違うんですよ。うん。ありがとうございます。で、今、やはりコロナの影響が、はい、まあ、その状況で、まあ、ステイホームっていうか、まあ、大変な状況になってるんじゃないですか。売り上げに、やっぱ、人に街は出てない。で、人が街に出てないと、ビッグイッシューの売り上げにも影響があるんじゃないかと思うんですけど、実際どうですか？本当におっしゃる通りで、特にビジネス街とか、新宿とか渋谷のような繁華街に立ってらっしゃる方は、昨日も発売日だったんですけども、午前中だいたい10人ぐらいは買いに来てくれるんだけど、
私行ったの1時ぐらいに様子見に行ったんですけど、まだ1人しか来てないんですよっておっしゃってて、あの本当にあの、まあ、全体的な売り上げで言うと4月後半はまあ4割減ぐらいの感じですね。で、まあ、それだけその収入だけで生活をされている方がほとんどなので、やはりその一人一人の方への影響というのはすごく大きいものがあります。ビッグイシューで生活している方がいる。そうです。で、4割減だと、それって、はい、その自分の生活、そう食べ物、はい、もしかしたらそういう宿に直接影響がありますね。はい、そうですね。あの、まあ、人によって随分違うんですけれども、売り上げがまあ安定している方とかは、結構あのインターネットカフェとか、あのカラオケボックスとか、そういうところで、あの路上じゃないところで、生活をしている方が多いんですけども、ね、はい、そういうところから別の方を覚えなくて、あのもう一度路上に戻ってしまわれるとか、あとあの食費を削っていますっていうお話とかがあったりとかして、まあ、こちらでも 食料の配布とかもあのそれでしてるんですけれども、あのやっぱり自分の力でこう稼いで食べることができないっていうのは、やっぱりこの方のなんていうか生きていくための、 あの自尊心っていうか、その自信っていう意味ではすごく大きいなというふうに思います。うん、まあ、キーンの NJ さんと一緒にお届けしてるんですけど、こういうお話聞いていかがですか？いや、そうですね、やっぱり もちろんそのいろんなご事情があられると思うんですけど、まあ、そこをからですね、まあ、脱出したいと思われたときに、ね、手を差し伸べる方法がある、うん、それを作り続けてで、ホームレス状況にある方と、まあ、我々をつないでいただく、このそれがまあ雑誌というね、うん、メディアであるっていうのが僕なんか本当すごいなっていつも思うんですよね。うん、いや本当頭下がりますよ。あのキーンとザ・ビッグイシュー、10年ぐらいの付き合いなんですよね。うん、でキーンが今回、まあ、先ほど NJ さんが、はいはい、あのマスクを大量に作って、でこれ雑誌 の、うん、まあ、寄付するんですよね。雑誌の販売をしている方に、単純人が少なくなっている、街に人はいないから、このマスクって実際その売っている皆さんの手元に届くんですか？そうですね、実は昨日到着したばっかりで、これ今手元にあるんですけど、昨日の朝から皆さんに配布を始めまして、すごくかっこいいので、なんかすごいちょっとテンションが上がってました。素晴らしい、嬉しいね、嬉しいですね。うん、うん、そう、いや、かっこいい、かっこいい。もともとですね、はい、ビッグイシューさんとキーンの関係っていうのは、はい、販売者さんに我々靴を差し上げてたんですよ。ですので、靴、ま、販売者さん、やっぱりいい靴を履いて、まあ、路上生活されてるのもあるし、やっぱ歩かないといけないので、うん、やっぱ足つか、で、販売するときも足つかれないようにで、うん、まあ、いい靴を差し上げていたんですね。配布させていただいたんですけど、今回は靴に加えてマスク。靴に加えてマスク。そうなんです。わお。だから足を守る、今度は、まあ、マスクで、うん、まあ、他の方を守ったりとかっていうことができるようにっていう、そういうコンセプトです。いや、で、実際、そういう靴を履いたときは、そういうリアクションも反応もあると思うんですけど、いかがですか？そうですね、本当に毎年、金さんには靴を提供していただいていて、うん、本当にありがたくって、普通に安いところで今まで販売さん買ってらしたんですけど、うん、そうすると、本当もう1ヶ月もしないうちに底が抜けてしまうんですね。で、特に冬の寒い時期とかは、もう立ってると下から寒さが上がってきて、もう足がかじかんで立てないみたいな話もあって、で、冬場のすごくいい靴を金さんにご提供いただいたら、もうあったかさが全然違うし、あと、すごく長持ちするので、うん、一冬ずっと履き続けても全然その底が抜けたりとか、うん、当然なんですけど、そういうこともなくて、すごく、足が楽ですっていう、ふうに皆さんおっしゃいます。なので、本当に足元から支えていただいているなっていうふうに感じてます。今度ね、そういうビッグイシューを売っている、方の足元、ちょっと僕も確認したいと思うんですけど、ね。でも、はい、今は、ステイホームっていう言葉、皆さんもです。見てる皆さんも、佐野さんも、NJ さんもね、みんなこのステイホームっていう言葉、使ってるし、知ってるし、でも、こういう、
ステイホームって言いつつ、ステイホームできてない環境にいる皆さんがいるんじゃないですか。佐野さん、どう考えてますか？そうですね。まあ、ステイホームできない、もちろん私たちの販売さんはもともと家がなくてステイホームできないですし、あとは東京都の調査だと、ネットカフェとかサウナとかに暮らして、そこから仕事に行かれている方が4000人ぐらいいらっしゃるっていう調査が出てたりするんですね。で、今回その休業要請なんかで、そういう人たちも徐々に出てしまう可能性もあって、すでにもうそういう、登壇がたくさん来ています。あとはなんとかね、お家があったとしても、やっぱり仕事がすごく減っているので、家賃が払えなくなってしまったとか、そういったことでの相談も増えているので、やっぱりそのあたりは、ステイホームできるための、支援っていうのはすごく必要だなっていうふうに感じています。やっぱ支援が大切ですよね。そうですね。まあ、もちろん、政府の方も、うん、住宅の、まあ、給付金出すとか、うんうん、あとは路上とかネットカフェの、ネットカフェから出てしまうような方々のために、個室を準備するように私たちも働きかけて、そういう流れになってきてはいるんですけども、やっぱりなかなかその情報が当事者の方々に届いてなくって、活用されてない。で、その結果なんか本当に困っても、あと、10円しかないんですみたいな状況の方が、SOS がすごくいっぱい来ているっていうような状況なので、やはり多くの人にそういう支援があるってことも知っていただいて、つながっていただければなっていうふうに思います。佐野さんは実際それを直面してるんですか？それ感じてるんですか？今。そうですね。相談のお電話とかも増えていますし、うん、あとはまあ、ビッグイシューはすぐにできる仕事を提供しますっていうふうに言っているので、なんかとにかく今すぐできる仕事が欲しいんだっていうお問い合わせも、うん、増えています。いや、でもそれ、売りたい人が増えてる。でも街に人はいない。はい、そうなんです。だからなんかひどいスパイラルっていうようなものちょっと感じるんですよ。そうですね。そこはすごい辛くって、新しい方、実は東京では今受け入れをストップしていて、やっぱりコロナの感染予防とか言った時に、うん、当然立たれても、もう街に人がいないので、既存の販売者さんも売り上げがかなり苦しい状況ですから、うん、新しい方が立たれても仕事として成り立たないっていうところもありますし、うん、あとまあ感染予防の観点からも、まあ、立っていただくこと自体どうなのかっていうのも私たちもすごく悩みながらやっていますので、うん、まあ、今回もちろん金さんにもいただいたマスクとか、うん、そういうことで今の販売者さんは継続していただくんですけども、新しい方の受け入れっていうところに関してはやっぱりなかなか今状況としては難しいところがあってですね。でもマスクがあることによって、例えばマスクしてないと、もしかしたらね、うん、買いたいんだけど、うんって思う方は当然いるかもしれないけど、マスクがしているから、OK、じゃあ買おうっていう人もね。だから、そうですね。やっぱ状況は厳しいと思いますけど、今後、佐野さん、どんなことを考えてますか？そうですね。一つは、やっぱり売上が減っていて、販売者さんって非常に苦しい状況に置かれてますので、通信販売を始めました。うん、で、それはですね、今まで通信販売を全部会社の運営に回してたんですけども、この期間限定のコロナの緊急対応の通信販売に関しては、販売者さんが取るはずの230円の部分をプールしておいて、で、販売、ビッグシューの販売で生活をしている方々に分配するっていう仕組みを作って、今呼びかけをしています。で、最初2000人を目標に始めたんですけど、本当にありがたいことに今8000人ぐらいを申し込みいただいていて。素晴らしいですね。はい。で、第1弾で、昨日配布をできたところです。なので、まあ、一月に1回ぐらいのペースで、現金給付みたいな形で、減った部分を補うっていうようなことはできるかなっていうことで、そこを、もっと広げ、応援の輪を広げていきたいなって思っているのが一つと、だからその応援が増えれば増えるほどできることが増えるので、うん、まあ、そうした場合に、なかなかその公的な支援につながりづらい人たちが、うん、すぐに入れる個室のシェルターであるとか、そういったものを増やすとか、そういう中、まあ、路上に取り残される人が一人でも減るような、取り組みをもっと広げていきたいなというふうに思っています。エンジーさん、こういう発想いかがですか？売上は落ちてるけど、じゃあオンラインでやろう。いや、そうですね。今の時代、うん、やっぱりそこを使うっていうのが、
まあ、我々もそうじゃないですか。もともとこの番組も存在してなかったですし。そう、本当ね。本当。もう。なんとかやろう。そうなんですよ。いや、もうね、やらないと。落ち込んでもう何も、これもできない、あれもできないって言ってても、仕方ないじゃないですか。ね、だからやっぱり、そういう、何らかの方法でね、やり方を、たくましく見つけるっていうのは、僕は素晴らしいと思いますね。うん、佐野さん、私たちが、まあ、見ている皆さんもそう、はい、私たちができることって、例えばどういうことですか、すぐにできること。そうですね、もちろん、その、ビッグイシューの通販の応援の輪に加わっていただくっていうのもありがたいですし、うん、ホームページとかでも情報流してますから、ありがたいですし、あと、まあ、ステイホームできない、お仕事なんかで、私もそうですけど、街に出る方もいらっしゃると思うので、まだやっぱり販売者さん、路上で頑張ってる方もいらっしゃるので、見かけたら声かけていただければありがたいです。うん、じゃあ、はい、あとは、まあ、いろんな団体が寄付を呼びかけてますので、でそういったご寄付とかもご検討いただけるととってもありがたいです。はい、じゃあ最後、ね、NJ さん、佐野さんに、はい、なんか言いたいこと伝えたいこといやもういつもありがとうございます。お疲れ様です。はい、情報ですね、ビッグシーさんの、ホームページのリンク、等を、今日の放送の概要欄にも掲載させていただきますんで、ぜひご覧になっている皆さん、オンライン版の、ビッグシーを購入いただいたりですかですね、ぜひ温かい言葉をですね、でも本当にホームレス状態にある皆さん、うん、本当にホームがない、うん、ステイホームって言われてもっていうことですよね、うん、ステイホームって言われてもステイホームできてない、できないできないじゃないですか、うん、というのっていうのはやっぱ本当に深刻な僕は問題だと思いますね、うん、でホームがないことで不安になっているところも当然あると思うし、うんうん、でこういうコロナのこの状況の中でなおさらもっと不安だし、うんね、佐野さんありがとうございました、はい、こちらこそありがとうございます。本当にありがとうございます。はい、これからもよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。頑張ってください。いや、いいところですね、ビッグイシュー。街角でね、多分見てる皆さんもね、多分当然見たことあると思うんですよ。そういうことだったんですよ、そういう団体。さあ、次にですね、ライブの方に行きたいと思います。で、NJ とはですね、また、エンディングで一緒にちょっとお話したいと思います。さあ、続いてのライブですね、はい、千尋&慎吾長崎です。ご覧の皆さん、こんにちは、千尋と申します。そしてはい、ニハオ。みんなのそれぞれの居場所から、そして居場所を守るために踏ん張ってるたくさんの人たち、ちょっとの時間お届けしていきたいと思います。港の見える丘から世界の見晴らしを眺め、咳を受けるように溢れる思い、噛みしめ走る坂道、昨日の宴の余韻がまだ冷めやらないままで、クラクラする頭あげて、親指立てて笑う、指切りした葉の先にはまだまだ遠いけれども、この街から北へ西へ南へ東へ歌うんだ。ない会話の後、浮かぶはブームーン、hey、 マイナーズの休日はそこから
しまってゆく。確かなリズムと鮮やかな音がここにはある。挨拶を交わしたらボンクルビで、千尋と申します。そしてギターは長崎慎吾。いろんな思いが渦巻いてる今ですけど、震災の後に作った旅の途中という曲、光いつでもあなたを照らす光、あなたのそのうちに宿る光。 This is a hope, this is a hope、 どこにいたって見つけるよ、どこまでだって走りゆくよ。僕らが未来にできること、僕らが未来に託すこと、今僕らは旅の途中。
同じ時代を行く僕らはこの先に悲しみや喜びをいくつ紡ぐのだろう。移りゆく世界は負けることを許さないならば、あなたがあなたのことをどうか許してほしい。青空が僕らに残したもの、今日という日に生かされること、僕らか僕らであるために。 This is a hope, This is a hope。 いつまでだって見つめるよ、いつまでだって手を振るよ、僕らが未来にできること、僕らが未来に託すこと、どこにいたって見つけるよ、どこまでだって日に行くよ、僕らが未来にできること、僕らが未来に託すこと、今僕らは旅の途中。ご覧の皆さん、ステイホームで運動不足な方がいたら、音に合わせて右左アップダウン、自由に自由に身を任せて歌ったり踊ったりしてください。こんな風に Listen La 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 It's a fine day todayLa la la It's a fine day today 覚えてきたらご一緒に La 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 It's a fine day today、La la la It's a fine day 行きましょう。高く響く singing birdあの山の向こうを、長く続くワイニングローブ、登りゆく太陽、このまま手をつないで、道草でもしながら、La la la It's a fine day today La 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 It's a fine day today 浮かぶ揺れる dreaming boat あの波の向こうを歌うSweet, sweet love song Hey, hey, hey 君に届け、hey. このまま手をつないで道草でもしながら Sing it La, la, la It's fine day today
Ta-na-na, it's Friday today. One more ta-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 ta. Ta-na-na, it's Friday today. Ta-na-na, it's Friday today.時に訪れる神の羽も君といる意味の花を咲かすだから行くのさこの道を君と It's fine day today. Na na na. It's fine day today. Na na na. It's fine day today. Na na na. It's fine day today. どう？画面の向こうのあなたも。はい。聞こえる気がしてきた。ラララ、It's fine day today。あ、だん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 大きくお願いします。はい。楽しくなってきた。もっともっとラララ、It's fine day today。早いもんで次で最後の曲ですけど初めましての人もきっといたと思いますけどいつかお久しぶりの人も初めましての人もここでの出会いがまた直接音の鳴る場所で現実になることを願ってますそれまでいろんなことがあっても愛にあふれた日々がありますように最後に君に会うという曲を聴いてください登り行き沈みゆく日今日が終わりまた始まる君と出会い君と出会うそして今日も歌を歌う
飲んでる方は乾杯。生まれきて空へ帰る、その日まで僕は僕でいる。泣いて笑って愛して失って、それでも君は君でいる。君に愛を、君に愛を、この世に生まれ声を上げる人よ。君に愛を、君に愛を、旅立ちの前のその後ろ姿よ。君に愛を、降り注ぐ愛を、愛を。広く狭いこの世界で、君と僕はやっと出会う。たくさんの愛を君にもらい、たった一つでも君にあげたい。君に愛を、君に愛を、深い風の中立ち上がる人よ。君に愛を、君に愛を、涙目のままで笑うその姿よ。君に愛を、降り注ぐ愛を、愛を。君に愛を、描きゆく日々とつながる人よ。君に愛を、君に愛を、この世に生まれる愛すべき人よ。君に愛を、降り注ぐ愛を。本当にまた会えるまで。降り注ぐ愛を。ギター長崎慎吾ちでした。ありがとう。今日は、キンフェスト東京が代々木公園で本来は、今行われているはずだったんですが、もちろん、中止になりました。それでもですね、音楽を届けたいというアーティストの皆さんの気持ち、それでキンの活動を伝えたいというこの思いでですね、今日はこういう
インターネットを通じたですね、ライブキャストということを形で皆さんにお届けしています。想像力を豊かに一緒に生きていきましょう。だから人間っていうのは誰も一人で何もできないと思うんですよ。だからこういうみんなと一緒になってやるともっと広がるし、伝えたいことが伝わると思うんだよね。だからこうやって Together we can help ってすごい大事だと思います。一人じゃないよっていうのを音楽で伝えるっていう僕らのやるべきことです、まあ、それしかやれないんだけど、それを続けたいなと思ってます。一緒だから大丈夫だって。いい音楽を聴いてバカ話をして笑おう。 Together we can help。 お家にいるあなたとライブを楽しみたいです。やっぱり僕らも配信は考えてました。音楽唯一やっぱりライブっていうのは人がいてなんぼっていうのもありましたけれども、まあ、一緒にできることは今そのオンラインでつながってオンライン上に僕らの音楽を聴くっていうのが一番できることかなと思います。抜本的な解決方法が見つかっていない中、感染者を一人でも増やさないってことが今僕たちにできることだと思っています。そういう家で戦っている皆さん の少しでも元気になればと思って今日のイベントを行うことにしました。金の NJ さんとね一緒にお届けしてまして、はい、やっぱライブいいですね。やっぱり本当 We miss it, right? Yeah man, miss it so much. で配信でどうですか皆さん、 Stay home ライブ楽しんでほしいだからやってるんですよ。今日いかがでした？いやもう千尋ちゃんやっぱりすごいね。いや本当にすごい、あの歌唱力すごいですね。君に会えようなんて言われちゃった日にはですね、もういやーもうちょっとコロナも大変だけど頑張ろうかななんて思っちゃいますよね。そうとりあえず今日は頑張ろう頑張ろう、なんかそういう音楽ってやっぱそういう勇気づけてくれる力もあるんじゃないですか。そうよね。ねー、グルに感じましたね。でライブは良くて、あとあのキンも自分たちのフェスやってまして、でキンフェス東京マーチ2020で今日から実はその見逃し限定配信がスタートなんですよ。でこの後8時から5月28日までですね、フルバージョンで見れますので、ぜひ皆さんね、それをチェックしてください。ね。4バンド、ね、はい。ね、たっぷり、見ていただく。今やってるこの番組も、そのキンフェスト2020がですね、まあコロナの影響で、まあバーチャル配信っていう形を取ったから、これが今あるんですよね。まあ、その番組を見たいっていうファンの皆さんからお問い合わせいただいたんで、やりたいと思ってるんです。もちろん。ぜひ見てください。ナオジも、まあ、映像、まあ、そうですね。演じさんで、はいはい、で何を覚えてる？どうでした？いや、もう、なんでしょうね。とにかくやっぱり、本当に、まあ、自粛モードが始まったばっかり、3月28日ですからね、うん、ちょっと今よりも。おやっぱりもう1ヶ月前の、うん、今1ヶ月前って言うともうなんか、遥か昔のような遠い昔に感じますね。感じますけど、うん、まあ、その時ちょっと先駆け的に始めたイベントでやっぱり非常に、うん、反応が良かったですし、うん、やっぱりミュージシャンの皆さん今本当にライブができなくて、まあ、うん、本当にね一番困ってらっしゃると思うので、うんうん、まあ、そういった皆さんに少しでもこうやって、ね、うん、人の前で、まあライブができれば嬉しいなと思ってやり始めたんですけど、うん、ということで、はい、さっきやっていただいたね、そう
千尋さん、実はエンジェ、どうぞ目の前にいますよ。いやなんかひょっとしてこれ違うところでやってんじゃないかなって思われてもね、あれ。いやいや、そうだ、ね、実は隣のスタジオですよ、ね、じゃあどうぞ千尋さんに登場していただきましょう。会議室なんですけど、はい、どうぞどうぞどうぞ。お疲れ様です。ありがとうございました。直樹さん、なんか伝えたいこと、言いたいことは何かありますか？もう最高でした。ありがとうございます。千尋さんの最近どうされてるか、ぜひちょっと、リスナーの皆さんに。そうですね、私は、ちょっと小さい子供がいたりもするので、今保育園がね、なかなか行けない状況でもあるので、まあ、交代で子供を見たりもしつつ、今までやってなかったその、オンラインとかそういうちょっとデジタルでの音楽活動だったり制作っていうのを限られた環境の中でトライしたりして、まあ新しいことにはちょっとチャレンジしているかなとは思います。最近これからそのデジタル配信の予定とかがあるんですか？はい、配信はちょっとこれからなんですけど、そのライブ版のアルバムの CD を3月25日にリリースして、はい、DVD が5月1日、昨日リリースになったんですけど、その CD の方は全国流通が5月20日から、はい、始まります。今日どうでした？バーチャルでや、こういう形でプレイされて。いやー、やっぱりライブすごい久しぶりで、目の前に人がいないっていうのはちょっといつもと違うけど、やっぱりこういう環境だからこそ乗せれる思いっていうのもやっぱりあって、どういう形であれ、まあね、みんなでシェアできるのが一番もちろん最高だけど、こういう演奏ができる場っていうのはすごいやっぱり自分にとってもすごい大事だなと思います。すごいたくさんいいコメント来てますね。もう本当にそうですね、もうパチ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 そう Look, Together We Can Help とかね、キンフェスまた見れて嬉しい。でもね、このパチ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 絵文字パワー感じますよ。本当にすごいたくさん伝わりますね。本当に嬉しい。今野さんからね、癒されちゃった、ありがとう。またサムズで。嬉しい、ぜひ会いたいです。そう、会いたいですよ ね。じゃあ今日は本当お疲れ様です。ありがとうございました。でこのキンストリーム、実はね来週もやります。来週もですね、同じ時間、18時スタートで、ゲストはですね、東田智弘さん、そして、岡由香の、アコースティックで、この2組で行きたいと思います。で、僕も来ます。あ、素晴らしい。NJ、最後に、見ている皆さんに。今日もお付き合い、ありがとうございました。stay home and stay safe. All right. じゃあ、have a great rest of the evening, everybody. ありがとうございました。Have a good weekend, everyone. Bye! Bye!